まりました。里見さん、ホットお願いします。あ、入ってんだ。どうぞどうぞ。あ、ミニは氷がベッドバイトも。あ、僕これいらんことがある。5000円のコーヒーお願いします。チップイ。はい、ちょっとカメラアングルがね、はい、じゃあ、行きましょう。アロハのカラカンは。ひどかったですね。何のアメリカのかというぐらいひどかったですけどね。もうなんか戦車機の中にいるような、ね、感じでございましたね。
はい、今日はですね、でも、県南の方はちょっと被害が出てるかな。ね、そうですね。避難所が結構ね、来ましたね。レイは違いますか？レイクは経験。いや、いいんです。順番並べてなかったので、どうぞ。ケニケニという歌でございました。ケニケニっていう花ですね。はい。レイと言いましたので、次もレイと言います。レイワイレイワイ探さない。Bye.
目の調子がおかしいね。今日はね、2人とも目の調子が天気悪いからもう天気悪いからね、いいことにしときましょう。今日は皆さんお昼はお仕事で来ました。はい。福永さんもお仕事。仕事です。ね、雨の中ね、大変ですよね。本当に。アメリカが仕事のチャンス。ああ、逆にね。では感じ。でも雨の中の大変でしょう、作業ね。ちょうど登ろうとして雨がやむすごいがいや、わすげえな。自分ですげえなって。俺はすごいな。もうそうですよね。山に登ったりするんですか？いや僕は登りたいけど、他の人登らせて下に。それがいいですね。もう危ないですよ。危ない危ない。この間ひろき公園で雨が上がったのもペンさんのおかげだったんですね。風がすごく風の音結構入ってましたね。もうみんな俺の体に隠れてる。あの歌が頭に残ってます。残ってる。ダメですよ。隠れよる。彼が編集をしましたので。あ、綺麗になってる。すいません、な顔まで集中してもらって。細くなってた。細くなってた。はい、今日はお届けしております。結構次の歌もですね、レイ続きですね。今日は後でベンさんとキューちゃんにね一緒に演奏していただきますので。終わりしてやらない。もうあれですよ、上達の早道ですね。もうちょっとお待ちくださいね。はい、はい、じゃあ次はレイハリアン。
りがとうございました。ハリアという曲でした。ハリア、これ何だったかな。ハリアっていう車ありますか？ハリアって車ありますね。あのハリアは何かな。ハリーのハリア。わからない。違うよ。そんな単語は知らない。あ、そうか、日本語取ったんですね。はい、ハワイもだんだん観光でね、観光客の受け入れが始まっているようでございますけども、まだまだなんか日本はね、なかなかね、なんか結構用心してるのかなって感じがいたしますけど、今ワクチンがすごく話題になっておりますね。はい、予約しました。あ、できた。あ、ですか。してもらった。ああ、ですよね。なんかめっちゃ難しそうなの。6月9日。うん病院で取ります。もちろん取りますよ。取ってないんですか？まだどうして赤のつながらそうです。それもしっかりしてもらう。してもらう方多いですよ。はい。ドコモショップに勤めてる人でした。なんか操作の方法を一生懸命ね、レクチャーしている役所の方もいらっしゃいましたね。取ってあげればいいのにね。思いながら見てますけど。レクチャーするぐらいならね。僕の場合最初9時ぐらいからいっぱいになってたから、もう諦めちゃってちょっと別の作業してて、11時ぐらいに家に戻ってきて、何気なくログインしたら、そこまでログインできたから。若くても取れると。若くても取れる。牛も最初だ。あ、わかる。すいません、僕分かってないんですけど。わからない。そうですか。すいません。俺だけかなと思った。僕、福ちゃんと同い年ですから。じゃあ、そうなら、今年72です。私は言いません。もう早くね、鳥2回打ちたいね。交流出産じゃなかった。産まないのもはい、それでは、このお花ですね。では、プアリリレフアをお届けいたします。あ
ちょっと休憩を挟みまして、皆様の出番でございます。準備ね、はい、お召し上がり。誰から誰からじゃあ、二人さん、準備できたら。はアメージンググレースを聞きます。オリジナルスやるとすげえ